鹿和歌集は、八代州の第六にあたる直線和歌集。1144年6月2日に、ストックインが加盟し、藤原明助が戦者となって編集した。1150年から1152年の間に成立した。10巻、総歌数409首。古写本では、鹿和歌集と記される。藤原清介、袋蔵氏の記述に409首とあり、 ブダテは春、夏、秋、冬が、別、恋上下、雑上下である。戦火資料としては、玄元,元集、三相本、金曜和歌集、堀川院五字百人一首、九安六年五百首が用いられた。収められた歌人は、曽根義忠、泉式部、大江正房など、五州和歌集時代の歌人が多い。花風は、精神と評される一方、 ザレ歌に似た歌も多い。六条藤原家が単独で、戦者になった唯一の直戦州であり、三層本、金曜和歌集を吸収しつつ、潜在和歌集を生み出すきっかけを作った。成立当初から批判があり、ストクインは、改正を望んだが、藤原清介の死により叶なわなかった。鹿和歌集への対抗として、藤原のりなが、周囲古今や藤原ためつね、 紅葉は歌集が編まれた。ありがとうございます。